私さ、なんか周りの人で、なんかとんでもない癖の強いくしゃみをする人に出会ったことがあるんだけど、その人が、くしゃみなの今のみたいな感じのくしゃみをするんですよ。くしゃみそれっていう。いくよ、じゃあ、その友達のくしゃみの真似いくね。いくよ。あちょ、これガチだからね。あちょってやるんだって。あちょって言うんですよ、その友達。嘘でしょって。それくしゃみなのって。格闘ゲームやってない？大丈夫それっていう。やばい、待ってくしゃ。いやいや、それや。